ちゃん。こんにちは。さあ久しぶりの岡田監督語録です。あ、そう。はい。はい。これも昨日の試合ですね。まあ結構多いだろうね、ぼやきも。昨日は多かったですね。あ、そう。あのカープとの、はい、村上投手と床田投手の投げ合いというところだったんですが、はい、まあ村上投手が打たれまして5失点。はい。これに対して岡田監督もうバッサリです。分かってるやんか、対策してないやろ、あの2人ということで、カープ全体のこの初球をどうしても早打ちに行くので、まあ大体広島打線って好調の時って早打ちが多いよね、はい、そうなんですよね。これに関していや対策してないやろ、してないからそうなるやんか、そんなもん対策してたら初球ボールとかでちょっと様子見たりして入るやん、勝負球で行くとかさっていう風に話しているんですけれども、うん、まあ、これは、初回ですね、先頭で村上投手が秋山選手、はい、外角へ投じた初球147キロを捉えられ左中間へのツーベースでヒットを背負うと、続く野間選手の2球目暴投となり走者が三振、はい、進んだと、はい、でワンアウト三塁から4球目のフォークを、タイムリー打たれて先制を許したと、はい、さらに、まあ、あの鈴木根選手にもスリーランというところ、まあね、まあ、でも初球から打ちたくなるピッチャーってやっぱり優秀なピッチャーなんだよね、うん、ああ、やっぱこういいピッチャーっていうのは早いカウントから振ってこられるという、だからその自覚があったのかどうかっていうことなんだけどもさ、うん、ボールから様子見て入ってもやっぱストライク投げないと振らないから、いいバッターって、まあ、秋山クラスになってくると、ね、はい、もう少し精度よく投げられんかったかっていうようなことなんだろうけどもさ、はい、これは仕方ない部分はあるな。それと、まあ、野間が打ったフォークボール、はい、まあ、確かに少し高めには来たけど、うまく打ってるよ、まあ、相手バッターがってことですよね。だから、まあ、相手バッターもうまく打ってるし、うん、まあ、確かにそのボールは多少甘かったけども、はい、まあ、タイミングは崩れて、ライトに持っていったけどもね、はい、でもうまく打ったなっていう俺の印象ではあったけどもね、うんうん、だから、まあ、まあ村上に対しての期待度が高いんだろうね。もちろんそうですよね、うん、きっと。でその2人のバッテリーに関しても結局攻め方よりもカウントの入り方やん、初球の2回でもそうだし、それでも自分の組み立ても何もできへんようになってしまうからと、うん、いうことで、まあ、その攻め方よりもカウントの入り方っていうところに苦言を呈してる。まあまあそうだね、うんうん、まあでも俺村上を今年見てるけど、はい、そんなにいいとは思わないんだよね、去年ほどっていう。去年ほどね、だからそれはやっぱ多少苦しむだろうなっていうものはあっても、はい、まあ、そこにプラス研究心だとか、はい、まあ、そういうものがないと、まあ、なかなか抑えられないよっていうようなことなんだろうね。そういうことですよね、うん、まあ、確かにあの研究はしてると思うけども、うん、やっぱこの状況が広島の打線の状況っていうのも変わってきてるしね、はい、まあ、例えば前回当たった時に末金がいたかっていうとさ、うん、まあ、いなかったかもわからないし、はい、で秋山が一番打ってたかっていったら打ってなかっただろうし、うん、小園がこんなに当たってたかっていうとそんなに当たってなかったかもわからないし、その状況によってやっぱ変化とやっぱ工夫は必要だとは思うけどもね、うん、うん、だから、まあ、村上と坂本のバッテリーで考えてないっていうことはないとは思うけど、まあ、それがうまく表現できなかったっていうことだろうね。そういうことですよね、うん、まあ、あの末金選手に対してもやっぱりあの01の2回戦闘でも初球のスローカーブを二塁打されて追加点というところで、やっぱりこの広島はやっぱ広島打線の早打ちはいやずっとやん、分かってるやんか、簡単に備えしてな、カウント球で初球ポーンっていったのが全部やられてっていう、そのなんかこう見ててベンチから見ててもああまた初球とかあれ、それだけ俺広島が当たってるっていうふうに判断するんであれば、うん、もう少し、まあ、まあ確かにその厳しい入り方をしないと、うん、まあ、あのいけないなっていう。で末金がそのバックスクリーンにホームランを打ったのはあれフォークボールだし、だから全体的な状態っていうのも悪かったよね村上の、はい、であれもほとんど落ちてないようなまあ状況だったし、まあそれをこう持っていかれたけども、まあ工夫はしようと思ってるんだけども、だけどそれができるほどの調子がなかったっていうふうに
俺は思ったけどね。例えば村上投手ぐらいのピッチャーと悪いなりに、例えばどういう風にしていく組み立て方していくと抑えられたんじゃないかとかってあるんですか。まあ、それはあるだろうね、うん、でもそれは結果論に過ぎないし、うん、でもそれは最善を尽くしてると思うから、うん、だからそこを監督ってさ、うん、やっぱり欲もあるし、うん、やっぱ選手のことも信じてるし、うん、でとこだと村上の投げ合い、うん、いや村上が負けるはずがないっていう、まあ、今度は4回目だったんだけどもさ、はい、2勝1敗でリードしてたんだけどもね、やっぱこう投げ合いに負けたくはなかったんだと思うよ。そうです、ね、村上に負けてほしくはないっていうね。ただ去年 の, あのクライマックスシリーズでもあの、ね、ファイナルステージのところでマツダスタジアムでやっぱりこの末金選手っていうのが阪神に対して非常にいいっていうところからも、まあまあ確かにね、やっぱり今日、今度は、森下投手と大竹投手の投げ合いになるんですけれども、うん、ここやっぱり広島打線初球からやっぱり来るって早打ちしてくる。スタイルはね変えないよ、うんうん、で変えないけどもやっぱり右と左で多少変わる部分はあるだろうね。あ、左バッターの方がね、はい、まあ、右のスタイルっていうのはもう高級質座で、うん、もう初球からストライク型を振っていくっていうような形だろうけども、うん、左はちょっと変わってくるかもな、うん、初球から簡単にこうポーンと来るっていうことはないかもわからないよね、うん、まあ、完全に狙い球を絞り、はい、まあ、緩急をつけてくるピッチャーだから速いボールなのか遅いボールなのか、うん、コースは外なのか内なのかっていうのはしっかり絞ってきそうな感じはするけどもね。となると今日の大竹投手、まあ誰とね、この時点では誰とバッテリー組むのかわからないですけれども、どういうふうにこう今日はあのカープ打線をこう料理していくというか、ね、まあ、左バッターを抑えるにはやっぱある程度インサイドがポイントを握るだろうし、うん、で右バッターを抑えるにはやっぱ 外に精度よく落とせるかどうか、はい、チェンジアップとかを、うん、打ちに来ると結構今強いと思うよ、遅いボールが、うん、だから外に落とせるかどうか、これがやっぱポイントだとは思うけどね。あとこれ初球の入り方っていうのはどうしていけばいいですか、カープ打線。まあボールから入ると、まあ、それだけ不利になるし、うん、だから大竹っていうのは大体低めを制球よく投げるピッチャーだから、まあ、逆に言えばそこに合わせてるっていうのを様子見るにはやっぱ高めから入った方が面白いかもね。あ、高めから、うん、で様子を見て、あ、だいたい高めで反応が、うん、遅かったら、はい、おそらく変化球もあってる。あ、うん、読むんですね、そこにタイミングが合ってるな、ボールだからやめたなって思うとやっぱまっすぐ系に合わせてる、ね、うん、だからまあそういうような、まあ、洞察力っていうのは必要かもわからない。そうですね、大竹って大体もう構えたこう低めに制球よく来るピッチャーだから、うんうん、はい、だからやっぱこう工程を少し使った方がいいかもな、うんうん、でも昨日村上投手もやっぱりね、こう失点してしまって途中からスロー、ね、スローボール投げてみたりとか、こういろいろこうなんかね、うん、自分なりに悪いなりになんかこう打ち取ろうっていうのはすごく感じ取れたんですけど、ね、まあね、思い通りにいかない時だってあるからな、うん、だからまあまあ、監督があえて言うっていうのはそれだけ期待の裏返しかなっていうふうには思うけどね。そうですよね、うん、でもそれ以上にやっぱりカープの打線がやっぱりこの恋の季節触れてる。だから言ったじゃん、うん、この時期は広島来るよってね、おっしゃってましたもんね、うん、で、あの大好きなあの坂倉選手がちょっと調子上がってきたので、坂倉もそうだし小園はね、はい、得点圏では打つしな、うん、でプラス末金、ね、長距離砲が入ってきたっていうことは、はい、まあ、すごくバランス良くなってきたよ ね、 そうですよね、うん、なのでやっぱり今阪神、例えば打線で見ると阪神打線とやっぱりカープ打線というとカープ打線の方がちょっと怖いのかなっていうふうに思ってしまいます。それとね、やっぱ守備力が上がってる、うん、で矢野をショートに固定して使ってる、まあ、それが昨日でも、うん、やっぱこう中野のセンター前、あれが抜けたら逆になってるパターンだから。そうですよね、あれを飛びついて取ってホースプレーしたけど、はい、あれが抜けたらちょっとゲームの展開っていうのは様相は変わってただろうなっていうには思うよね、うんうん、今その、まあ、バッティングもそうだけどもちょっと守備力が上がってきてるよね、はい、広島はね、ここに来て、うん、だから非常に安定した戦い方っていうのはできてると思う、うん、他にも5、6はもうそれのみです。もう本当昨日は それのみ、このバッティング、その2人もう集中砲です。集中砲か、はい、他がね、ないんですよ。
まあ、確かにね、まあ、阪神の問題点っていうのはいろいろあるよね、うん、まあ、こうあんまりすっきりしないじゃない。そうなんですよね、うん、だから、まあ、打っても点にならなかったりだとか、うん、逆に打てない時こそなんか点を取ってちょっと、うん、それで逃げ切るとかね、はい、まあ、そういうことができるんだろうけども、まあ、岡田監督の頭の中でやっぱりこう大量点をつけてとか、うん、やっぱ僅差で勝っていくしかないなっていうふうに腹くくってるかもね、うん、今年はね。だから村上に対して、まあ、坂本に対しても、まあ、厳しいコメントを残したと思うけどもね、うんうん、だから、まあ、1対0被安打4とか、うん、被安打2、2安打で勝てるんだなみたいな、うん、まあ、そういうなんていうの、まあ、試合はもうずっと覚悟しながらゲームに入ってるから、うん、はい、まあ普通に床田と村上の投げ合いって言ったら、うん、1、2点をどうやって動かしていくのか、うん、はい、点を動かしてどうやって点を取っていくのかっていうことに多分集中してたと思うんだよね。それがいきなりパンパーンとやられて、はい、あれこれどうすんだみたいな。そうですね、追い上げるにもっていうところになっちゃいますよね、うん、だから動きようがなかったからね昨日なんかは。そうですね、うん、だからまあそれに腹が立ったんだと思うけど、やっぱりね、今年の打線は途中で打順を本当に入れ替えてみたりとかいろいろ試行錯誤しながら、である試合では下位から上位につながって得点が気持ちよく取れた試合っていうのもここ最近ではあったはあったんですけど、まあ、続かないよね、なかなかな、はい、調子が安定しないというかさ、うん、どれをこう信じてるっていうか、はい、やっぱ今のところピッチャーしか信じられてないんじゃないの、うん、そのピッチャーが、まあ、エース級で、はい、村上っていうのがこう一番信頼ができるのかも分かんないけど、ああいうふうな崩れ方したんして、まあ、腹が立ったんだろうね。ちょっとそう、こんなあかんよっておーん言って。そうですよね、うん、でしかも先発ピッチャー今2人下にいるので、伊藤将司投手と青柳投手っていう2人がね、そのやっぱり伊藤将司投手が今年ちょっと調子悪い、まあ、調子悪いな、はい、まあ、青柳の代わりにもうビーズリーで行くのかなっていうような、うんうん、そうですね、まあ、そんな感じもするしね。そうなんですよね、うん、の中でのやっぱり村上投手の昨日の、ね、失点だったので、 やっぱり岡田監督いやお前がしっかりね、うん、カードの頭を買ってくれないとみたいな、はい、まあ、そういうこともあったんだろうね。そうですよね、ね、及川投手もちょっと先発として、まあ、そうだな、ね、来るみたいなので、うん、そのあたりちょっとね、交流戦まであともう1週間切ってるので、なんとかね、交流戦前までにいい形で、いや、 やっぱりこう、ここはその広島と DeNA に当たるのかな、あ、巨人と当たるのかな。いや、だからここをやっぱ五分で行きたいって言ってたよね、欲をかかずに、うんうんうん、だからやっぱこう村上で負けるっていうのは計算が狂ってるよな。もうそうですよね、うん、だから上位とここでは当たるんで、はい、あの五分では絶対行っとかなきゃいかんっていうのは、うん、もうこのカード始まる前から言ってたことなんで、はい、だからまあそういう計算を立てて臨んだ第一戦、腹立つやろな。そうですね、やっぱり厳しくなってはきますよね、必然的にね。でもどこも腹立ってるからセリーグ、いや、まあ、もうねストレスたまるわいや、こう入り込むからさ。そうですよね、いや、思い入れが強いとか強くないとか、まあもちろんあるんだけども、うん、なんでっていうことがやっぱあるからな、多く。今年特になんか多くないですかちょっと、まあね、そうだなちょっと多いな、うん、なんか本当にスカッと見てられるのは本当に強いソフトバンクだけなのかなって。もう何も考えなくていいもんねいや本当そうなんですよ、もう昨日の試合とかもね、21対0ってすごいなと思います。23なんだね、はい、で21得点、はい、でも大したものがさ、17本がセンターから反対方向なんだよ、バッターの。徹底してるんですか。いや、だからね、やっぱ打てるところっていうのは基本に忠実で、はい、まあ、しっかりした野球やってんな。もう辰巳なんかはもう何回頭こされたんだレフトとかもう今ええ加減にせよっていうぐらい頭こされてたからな。しんどくなってきますね。いや、もう、え、これ何VTR かみたいなそんな感じだったもん、ポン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 打たれて。いや、そうですよね、やっぱりね、すごい。
ソフトバンク、まだなんか12チーム中ね、ソフトバンクだけはなんかね、こう落ち着いて見てられるのかなって気もしますけど、まあ、なかなかね、他のチームは今年ちょっといいのか悪いのかっていうのがね、いや、そういう意味から言うと日本ハムもいいよ、ね、あ、日本ハムも強いです。いや、でも日本ハムの試合が一番感動的だし、うん、なんかね、こう楽しませてくれる。確かにそれはありますね。でね、納得させてくれる、うんうん、手打つから、はい、あ、もうこれで負けたんだ、仕方ないって、うん、あ、この手がやっぱ効いたなとか、うん、そういうのがなんでっていうハテナがいっぱいあるところがあるからね。いろんどこのチームとは言わないまでも、どこのチームとは言えないよ、ね、そうですよね、はい、まあね、ただね、まだ阪神はいい方だよ。いい方ですか。岡田監督がしっかり手打ってるから。そうですね。なんで、まあ、交流戦前までになんとか五分で行きたいという阪神タイガース、そうだ、ね、今日の、ね、試合も鍵になります。はい。